はい、本日ですね、こちら水沢ダウンのマウンテニアの最新バージョンを購入したんで紹介していきたいなと思います。ということで、今年また新しくなったんですよ。だからもう前から持ってるやつでもええかと思ってたのに、新しいの出されたらカバンとしゃあないんですよ。だからね、買わせていただいたんですけども、なんとお値段13万2000円ということで、お財布がかなり痛かったですけども、ご紹介していきたいなと思います。要所要所アップデートされてたりだとか、あと僕去年では分からへんかったけど今では分かるダウンの秘密みたいなのも、この辺にダウンの羽毛がちらっと映ってますけども、これのこれですみたいなところのお話もしていきたいなと思いますので、よろしくお願いいたします。まずはですね、マウンテニア着用していきたいなと思うんですけども、マウンテニアで、ね、今回サイズ L サイズで購入しました。よかった、体型変わってなくて。3年前と体型変わってたらもう切られんとかれたで、よかったよかった。っていうのも、3年前に買ったマウンテニアも L なんですよ。でちょうど比較できるわと思って、 L で買おうと思って L で買わせていただきました。まあ、こんな感じですね。サイズ感的にはほんとジャストっていう感じちゃいますかね。まあ、もう一個上にすればゆったり切れるんですけど、そもそもこのマウンテニアっていうのがオーバーサイズモデルもあるんですよ。だからもしゆったり着たい人であれば、このスタンダードサイズではなくてオーバーサイズモデルっていう方をご購入される方がいいかなと思うんですね。それ用にパターンが作られてるから。でこれはもともとジャストで着るように作られているので、まあ、これで着用はしてみたんですけど、まあ、O でも問題ない。もう一個は XL が O なんですけど、 O でもまあ問題はないかなと思うんですけど、まあ、僕は比較しやすいために買ったんですけど、こんな感じになってました。で先にもう変更点からザザザッといきましょう。まず変更点がですね、細かいところからいろいろとあるんですけど、メーカー公式で発表されてるっていうのが胸ポケットですね。この胸ポケットっていうのを両方に配置したよと。なのでこの左側に胸ポケットがありますね。でこの右側にも胸ポケットがありますね。じゃあ以前のやつどうなったかっていうと、あれ僕のやつはないね、特になかったですね。このポケットのところに何もない感じで、唯一ここにファスナー付きのポケットはあるんですけど、それはまあ今回も同様にここについてますね。ただこれは右側にはこれないので、まあ多分これデュエルのまた後で喋るんですけど、このファスナーの仕様自体で多分こっちにしか付けれんかったんかもしれないですね。っていうところが胸ポケットのところが2つついたってところでしょ。で次がキーチェーンがついてるって、どこにキーチェーンついてんねん。なんかキーチェーンついてるとか言ったけど、あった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 、これか、これですね。左の胸ポケットのとこにキーチェーンがついてるんですよ。でこれ取り外しできるようになってて、何も引っ掛けるもんがなかったからネックレス引っ掛けましたけど、まあ、こんな感じで、もし鍵がただついてたとします。でそれをここポチってやると外れて持ち運びすることもできます。またここに入れる。これ居酒屋行った時とかいいかもしれないですね。だいたいみんな居酒屋行ったら冬はポケットあるから安心するんやけど、どのポケットに鍵入れたかわからんくなって、キーついたら2軒目のスナックで忘れてるんですよ。おい忘れてママから連絡来たやないかいってなるので、まあ、これあるといいかもしれんけど、普段これに慣れてへんから次はここにつけてることを忘れてね。たまにおっさんでもメガネここにかけて、俺のメガネないねんけどって言うけど、おっさん頭の上にあるでっていうのあるじゃないですか。あんな感じになる可能性もあるので、まあ、そういうねキーチェーンが今回つきましたよと。まあ、これに関しては使う人使わない人はっきり分かれそうですね。これ次がこれは結構分かりやすいかな。袖口が変わったんですよ。旧モデルが袖口がこういうタイプやったんですよ。覚えてます？はいはいはい、こういうタイプでしたね。新モデルはどうなってるかというと、こういうニット素材になってるんですね。ニット素材のがついて、でこれで空気が入らないように、風が入らないようにこんな感じになってると。だからそれの仕様がちょっと変わってるっていう感じですね。そして次が内襟が変わってますね。旧モデルの内襟がこういう感じでプリント入ってるタイプなんですけど、まあ、そのことどうでもいいんやけど、このよく見てくださいね、ニットの網目の大きさ見てほしいんですけど、この網目の大きさからちょっと細かい網目になってて、なおかつこれがプリントじゃなくて箱押しじゃないけど押し型になってるっていうところがちょっと仕様変わってますね。でニットのここの違いってそこまで分からへんっていう人もいてるはるかなと思うんですけど、実はね人間って地肌に当たるところが一番感じやすいので、特にこの首元なんかの違いって結構分かるんちゃいますかね。旧モデルを例えば着た場合、首がこれと新モデルこれ着た場合、やっぱ柔らかいかもしれないですね。ちょっと言われてみたら柔らかいっていうような感じになると思います。で次がフードをコンパクトにしてるっていうことらしいんですね。ほんまかいなと思うんやけども、フードのコンパクトさって分かりますかね。多分あんま分からへんかなと思うんですけど、一応こっちが新しい方なんでコンパクトになってるはずなんですけど、あんまり分からんかな。もともとコンパクトやったっていうところもあるし、まあ、引き続きここにねファスナーがついてて、ファスナーを開けるとフードがキュッと開く仕様は変わらずですね。フードのファスナーをギューって開けてあげると、フードがキュッと開いて、ここが開いてるんですよ。まあ、ただどうやろう、もともと畳んでたからちっちゃく見えるだけなんかな。閉めたバージョンでいくと
あんま分からへんね。まあ、ただこのポケットはなくなるから、よく電車とか乗ってたりしたらここのポケットのところにくしゃみしてくるおっさんとかおるんですよ。もうたまらへんけど、これでちゃんと封鎖されてるからご安心ください。ポケットのところにあんたのくしゃみは入らへんよと。で、特にここにファーがあったりしたらもっと悪い。こう手すり持ってたりしたらもう当たったりして、ここのファーがね、おじさんの鼻の中にずっとたまに入ってる時あるんですよ。女の人のやつ、あ、女の人のあのファー、おじさんの鼻の中入ってると思うんやけど、もうそれは言ったらあかんから、お互い不幸になるし、知らん方がいいからね。やっぱ知らないでいいことの方があるんやなっていうのを、まあ、このマウンテニアのジャケットを見てより思ったっていうか、まあ、このマウンテニアにはそういう要素をあえて省いていると。電車でおじさん対策もされてるんだよっていうところがジャケットのフードのところになってます。またフードのコンパクトさはちょっとあんまり分からへんかったっていう感じですね。水たまりができにくいように採用されてるっていうことやったんで、こう頭入れた時とかでもこう頭のところにこう水が溜まったりとかしづらいようにパーって落ちていくような設計にはなってますよっていうことでした。で、これがメーカー公式から一応出てる変更点なんですけども、まあ、他にもちょっと細々としたところもあるんですよ。で、そういうところもねお話していきたいんですけど、まず一番最初に思ったところっていうのが、公式サイトがすごい見やすい。全然話変わってくるんだけど、こう見てもらったら分かる通り、公式サイトのところに自分のサイズっていうのをチョイスできるんですよ。で、身長、体重、年齢で、普段どういうのが好みで、どのブランド着てますか。例えば僕やったらノースフェイス L サイズでやったりしたら、あなたは L サイズですって出たんですね。で、別にこれ見る前にもう買ってるからあんま関係ないんやけど、そういうのもあるし、サイズ迷った時にはそれで見れるし、その横かパーって見てもらったら店員さんが動画で着てる様子っていうのが分かるんですよ。だから店員さん、例えば身長同じくらいやったら、あ、こんな感じなんかっていうのが分かったりするから、そういうのをめちゃくちゃ見やすいようにカスタマイズされてるなっていうのも思いましたし、あとそれ以外にやったら直営店で購入するとハンガーがついてくるんですね。で、そのハンガーっていうのが僕は買ってないからないんですけど、ネットで買ってるからね、ないんやけど、直営店に行ったら直営店でハンガーがもらえるらしいので、欲しい方は直営店でご購入されるのがいいかなと思います。で、それ以外の変更点としては、まあ、今年から、前回買った時は知らんかったんやけども、ここに羽毛のやつがありますよね。で、水沢ダウンの公式サイトを見ると、フランスのホワイトダックを採用しているということになりまして、たまたまここにフランスのホワイトダックがあるんですよ。それがですね、フィルパー順でこれ見てもらったら分かりやすいかなと思うんですけど、フィルパーって上がれば上がるほど全く同じ重さ入ってるんですよ。だから重さは全部均等で一緒なんですけど、傘高がもう全く違うっていうのが、これ見てもらったら、僕のこっち側から600フィルパー、700フィルパー、800フィルパー、900フィルパーってあるんですけど、これぐらいちょっとずつ変わってくるよと。で、ダウンジャケットってこんなもんじゃないんですよ、入れる量、もっと量入れるので、って考えたらかなり重さとか軽さっていうのは変わってくるよねっていうのが非常に分かりやすいんじゃないかなと思いますし、この水沢ダウン自体もフランスのそのホワイトダックを使ってるってことなんですけど、これがちょうどフランスのホワイトダックなんですよ。で、フィルパーとしては一応700っていう数値にはなってて、産地が全く一緒かどうかは分からないです。ただ僕はこれ持ってるのがフランスのダックで、しかもホワイトダック、グレーダックじゃないのって言うと、グレーダックはグレーダックでこんな色味なんですよ。だからもう全然違うんですよ。グレーダックやったら、あ、こういう色味なんだね、ホワイトやったらこれなんだね。で、しかもダウンとフェザーの比率が90-10っていう全く同じ比率なんですよ。それで計算する、僕が持ってるやつだったら大体700ですよっていう数字が出るんですけど、メーカーは公式に言ってません。なんとかフィルパーとかは言ってないけども、実はフィルパーって皆さんが思ってるほど正確性ってね、測る部位によって変わったりとかする時もあるんですよ。だから、じゃあこの水沢ダウンは全く産地一緒やから700ぐらいなんて言ったら、700じゃない時もある。例えば640とかっていう可能性もあるし、もしかしたら750っていう可能性もあるんですけど、ただ850とか900ではないよねっていうところがこれ間違いないんですよ。なんでなんかっていうと、800とか900ってなったらそれは品質いいんですけど、これとかってハンガリーのグース、ダックじゃなくてグースってもっと大きい鳥の方なんですけど、そうなってくると絶対言うから、僕900フィルパーです絶対言うけども、まあ、言わへんって考えたら、おそらく700前後っていうところが推測としてはいいんちゃうかなっていうところになります。今のダウンジャケットとかって、まあ、この辺にあるのも僕業者さんから仕入れさせてもらってるんですけど、これもちゃんと追跡があるんですよ。で、今回水沢ダウンもそうで、ちゃんと追跡してるからシリア番号が入ってて、あ、どこでどういう経路をたどってうちに来たんかっていうのが分かるようになってるんですね。それをすることによって、しっかり動物の愛護っていうか、そういう環境とか動物の保護とかっていうのもしっかりしますよと。だから殺してダウンジャケットにするために殺してるわけではなくて、フォアグラとか食用にするために採取して、それで余った羽毛を衣服とか、あと寝袋とか布団にしてるんですよっていうところでシリアル番号がついてあるんですね。なるほどと。そんなことなってんの。そうなんですよ、今そういう感じになってて、だいたいどこもそういうことを使ってるんですよ。で、そういう闇市みたいなね、10円玉が20円で売ってるようなところとかでダウンなんか売ってないんですよ。ちょっと昔とかやったら中国とかわけわからんところからあるっていう時もあったんですけど、今はこれ中国のやつもここにあるんですけど、中国のやつだって
てちゃんとそのシリアル番号が入ったり正式なこうルートを通って、大体日本の企業に入ってるってことは日本の会社はそういうところしか取引しないので、まあ、そういうのはきっちりこの水沢ダウンに限らずシリアルナンバーが入ってるっていうのが、まあ、結構普遍的な最近の流れじゃないかなと思います。でまあ例えばこういう細いパンツでもいいんですけど、もうちょっと太いパンツ、まあ、ちょっとこんな感じでねラフに行くっていうのもいいかもしれないですけども、まあ、こんな感じで水沢ダウン上が結構タイトめやから下何でもいけるんですよ。細いでも太いでも何でもいけるといけるから、意外とコーディネートとしてね合わせやすいんじゃないかなと思います。水沢ダウン語る上でやっぱり僕これすごいなと思うのがこれですよね。デュエルを開発したっていう、ファスナーを二重ファスナーにしてここのメッシュから衣服へ換気ができるようにしてると。でいや寒いよと、このメッシュ寒いよっていう場合であればこの内側で締めちゃってその隙間を閉じてあげると。そんなことできんのってなったけども、それが水沢なんです。このデュエルっていうのが特許取ってたかどうかちょっとわからないですけど、水沢ダウンらしさやと思うんですよね。でこれ考えたらやっぱすごいなと思うし、他のマウンテンパーカーでもこれが応用されてるんですよ。クレアスとかにも確か採用されてたと思うので、これってね水沢ダウンを買う理由になるんちゃうかなと思います。防水性に関してはずっと防水性があって、まあ、一応耐水圧とかでいうと2万ミリで、糖質性が1万ミリ。ただダウンジャケットに関して糖質ってあまり関係ないので、どっちかといったら防水性だけ見ればいいんかなと思うんですけど、2万ミリやったら普通の雨って OK です。まあ、ちょっと嵐とかになってきたらあれやけど、真冬に嵐来ないから、台風も来ないから大丈夫。でそれがね水沢ダウンのね特徴であったり、まあ細かいこと言ったらこのスノーカフがついてたりとかね、だから雪山とかその雪国でも使えるんですよっていう風に、このスノーカフがあるからこっから雪が入ってこへんとか、そんなも考えられてるし、あとまあ割愛したけども脇毛ボンバーファスナーね、これあることによって脇の部分の蒸れをね解消できて、ここでこっから汗びえするっていうことがなくなったりするっていうのが、こういう対策もされてるよと。だから一見シンプルでめちゃくちゃ普通で、これ何が面白いんですかって、え防水なん、ベンチレーションあんの、スノーカフあんので、ファスナーのとこでおじさんのくしゃみ対策もされてんの、しかもデュエルのファスナーあんのってなったりすると、見た目では分からへんねんけども、すごいスペックが詰まったあるんですよね。であとですね、裏地とかもちょっと変わってます。裏地が以前までのモデルはちょっとなんていうの、ちょっとマットな感じなんですけど、今回からはもうちょっとテカテカしたような感じ、アウトドアっぽいっていうんですかね、こうよくノースフェイスとかで見るような感じの裏地になってるんじゃないかなと思います。でそれ以外にも前のこの首元のドローコードの違いとか、ここにこういう、アジャスターがついてたり以前はしたんですけど、もう今はないようなシンプルで紐があって、ここに通すループのところがあって、ただ出てるだけっていう感じなんで、まあ、そういうところの違いも若干もあるんですけど、あんまり外目では分からんかもしれないですね。この内ポケットとかキーチェーンとか袖口とか首とかって着てる自分しか分からへんし、このダウンの追跡がつくようになったとかっていうのも、まあ、分かる人じゃないと分からへんじゃないですか。でまあそれが一応このタグがそれの視認性っていうか証明になってるんですけど、まあ、タグというかマークですよね。皆さんどうですか、こんな感じでちょっとバージョン変わったと、アップデートされていってるよっていうのが水沢ダウンになってます。で今岩手県の方でこれ縫製されてるってことで、もう変わらず岩手県の方でやってるんですけど、もう今日本、まあ、南がもう日本で作らへんモデルも増えてきてたじゃないですか。だからメイドインジャパンっていうのは減ってる中で、やっぱりこの岩手県でずっと続いてるっていうのがすごいこういいなってまあ僕は思うんですけど、ちゃんとね品質確かなものをちゃんとした消費者に送るっていうのを、まあ、モットーに多分続けられてるんじゃないかなと思います。でももちろんファスナーとかも止水ファスナーやし、タイトやから動きにくいんちゃうかなと思ったら、実は若干ストレッチがこう効いてるんですよね。そういう生地感にも仕上げてきてるし、タイトやねんけども動きやすい、そして蒸れも解消するファスナーも工夫されてるんですけども、まあ、デメリットがあるわけなんですよ。そうは言いながらね、まあ、デメリットは何なんかっていうところなんですけど、僕個人的には2点あるんちゃうかなっていうふうに思ってまして、まず1点目っていうのが、まあ、これに関してはクリーニングですね。専用のクリーニングに行かなしゃあないっていう、まあ、ここはもう割り切るしかないと思うんですよ。もうこのダウンジャケットを買うっていうことは専用のクリーニングをしなきゃいけないよねっていう状態になってます。でなんでかっていうと、途中で割愛したんですけど、実はこれダウンジャケットって普通はステッチありますよねと。このステッチがない、要はステッチって縫うってことじゃないですか。縫うって英語で言うとシームって言うんですけど、シームレスになってます。これシームレスになってるってことは、どうやって繋がってるんですかってなったりしたら、接着っていうか圧着剤でバンってひっつけてるんですよね。でこの圧着剤ってめちゃくちゃ熱に弱いんですよ。熱空気に弱いんですね。ってなった時にクリーニングって、まあ、僕も一応クリーニングサービスやってるんですけど、僕のとこではこれ水沢ダウンを受けんようにしたいなと思ってるんですけど、まあ、なんでなのかっていうと、洗う過程の中でダウンって一回洗っちゃうと、すごいこれが濡れちゃった瞬間嘘みたいにペタンコになるんですよ。もうこんだけあったのがペタペタになるんですよ。でそれをまたこれに戻す作業として、やっぱりね乾燥機にかけたりちょっと熱を入れることによって、ふわーっとこのふっくらしたのがまた戻ってくるんですけど、それがこの水沢ダウンの場合はダウンがうんぬんとかよりも生地がややこしいんですよ。シームレスでひっついてやって持ってるから、このシームレスを潰さないように、要は剥がれないようにしようと思ったら、熱を低熱というかあんまり熱上げないようにして洗わなあかんよというところになってるので、まあ言ってみたら高級キャバ嬢みたいな感じなんですよ。1
回釣ったはいいけど餌ずっとあげとかなあかんで、パパ活じゃないけど毎月何十万も渡さなあかんし、毎月通い続けなあかん、一回惚れてくれたら終わりじゃないっていうところが、これはもう高級キャバ像と全く一緒なんですよ。もう一回買って終わりじゃないですよ。クリーニングとかって出す、例えば汚れましたとかってなった場合、クリーニング出したいなってなった時に、町の昔ながらのおばあちゃんがやってるクリーニング屋とかに持ってって帰ってきたりしたら剥がれて帰ってくるんですよ。で剥がれたらどんなんっていうと、まあ、これはユニクロのやつなんですけど、ユニクロのね視聴者さんのやつをお借りしたんですけど、お借りしたってもらってないけど、これもう下にポトンと落ちていってもうてるんですよ。このステッチがもう外れちゃって、まあ、なんでそうなった場合って一回剥がれちゃうともうどうしようもないんですよ。またもう一回ひっつけるやったらひっつけるで全部解体していかなあかんし、解体して全部綿が出てくるわけじゃなくて、この中にダウンパックっていうのが入ってるんですよ。でそのダウンパックをこう切らないようにとか、このダウンパックを入れやなあかんとか、いろいろややこしい、もう解体するだけでも新しく作った方が安いんちゃうっていうぐらい、まあ、手間がかかるわけなんですよね。で考えた時にやっぱりクリーニングを低温でやるシームレス専用のところっていうのがこの水沢ダウンから推奨されてるところがあるので、まあ、そこで出すっていうのがいいかなと思いますので、まあ、結構手塩にしっかりかけてあげて大事にしてあげるっていうのが水沢ダウンになってくるかなと思います。まあネットとかで検索したら、人によったら寿命は3年から5年って言って、もうそこで買い替えるっていう方もいらっしゃるし、いやいや13万もすんねんから10年ぐらい持ちたいっていう人もいてはるし、まあ、そこはまあ考え方次第やとは思うんですけど、長く切りたいんやったら確実に専用のクリーニングに出さんと長くは切れないし、まあ、3年とか5年でええねんっていうのであれば、まあ、クリーニングもその辺でも出して、もう最悪劣化したらしゃあないなっていうやり方もありやとは思うんですけど、まあ、その辺のクリーニングっていうのが一つ、まあ、どこまで持たせたいかによってケアがだいぶ変わってくるっていう感じです。で2つ目っていうのが、一応雪国で使える仕様でスノーカフはあるんですけど、あくまで、まあ、さっき見てもらったみたいにフィルパワーがすっごい高いやつとかでっていう形じゃないので、逆に言うとおすすめは都会の人とかおすすめなんですよ。だけどこれスノーカフいらんけどね、都会の人にスノーカフいるかって言われたら俺一回使ったことないでって感じないけども、まあ、ただ僕の視聴者さんって結構新潟とか北海道の人とかもいるはって、その人らは結構これ買ってはるんですよ。ってなった時に動く時やったら結構使いやすいけど、外にずっと売るってなったりしたら、やっぱりこれじゃちょっと物足りんくなってくるんちゃうかとかっていうのが思うので、見た目がねすごい綺麗やから綺麗めなんかなと思うんやけど、実はこれ探っていくと中身の綿で勝負してるっていうよりかはパターン、要は生地とか防水、あとはファスナーの工夫とかストレッチ性、これ見かけはめちゃくちゃドレッシーなんやけども、実はめちゃくちゃこれカジュアルに振ってるダウンジャケットなんですよ。だからついついモンクレールとかそういう感じの綺麗めダウンなんかなと思いきや、よくよく見ていくとこれめちゃくちゃノースフェイスとかパタゴニアとかそっち系やなっていうのが分かるね、ダウンジャケットになってくるんじゃないかなと思います。ただ僕ね、この新しい新モデルはまだ外着てないんですけども、旧モデル着てた時なんかは電車乗ったりする時なんかはこのベンチレーション開けてピュッて、暑いなって乗った時とかめっちゃ暑いから、その時はピュッて開けて換気したり、朝もなってきたなと思ってピュッて閉めてまた折ったり、そんなんができるんでね。でまた急な雨が降ってきても対応できるし、あるとね結構便利な、ほんまに見かけはめっちゃスタイリッシュで、こいつどうせ何もできひんやろと思ったら意外とできるやんっていう、新人で大したことないなこいつと思ってるやつほど意外と伸びたりするんですよ。で逆に期待してて、ね、こんだけのすごい機能性あるような服やからと思ったりしたら、あんま大したことない時もあるじゃないですか。でそれで言うといい意味で裏切られる、パッと見た感じなんてことない普通の、ここになんか矢印が下向いてますわって、これデサンとかなんか分からないけどこんな感じで下向いてるっていう感じなんやけども、ようよう見たらすごいスペックがあるんだねと。でね、確かねこの生地がね、何の生地使ってるか忘れたけど、確か東洋レーヨンと共同開発したはずなんですよ。で東レといえば今1万円札の栄一渋沢先生のね作った会社っていうことなんで、もう僕らの今のちょうど1万円札ですよね、すごい偉人の人が作った会社の一社である東洋レーヨンと確かコラボしてたはずなんですけど、この共同開発で生地作ったはずなんですよね。このストレッチが効いてて防水っていうのが、でそれは変わってないです。もう前からずっと同じ生地使って、パターンもほぼほぼ変わらないけど、まあ裏地とか裏の首のニットとか手首のニット、その辺は変えてきてるんですけど、やっぱこの表の生地をずっと変えてないっていうところは、やっぱりこの水沢ダウンマウンテニアの醍醐味がここに詰まってるんやなっていうのをね、ぜひ体感していただければなというふうに思います。ということで、まあ最初も言ったんですけど、直営店やったらハンガーもついてくるらしいので、直営店に行かれるっていうのがいいかなと思いますし、どうしても遠くて行かれへんねんっていう人なんかは、僕みたいにネットとかであなたにおすすめのサイズっていうのを出してからネットでポチって買うのもねいいかなと思うんですけど、まあ、そのことで水沢ダウンマウンテニアというのを紹介してみました。もう一個上のねゴアテックスモデルというのもこれあるんですけど、まあ、ゴアテックスモデルに関しては僕個人的にはゴア行くんやったらこっちの方がいいと思うんですよ。でゴア行くと大体15万とかもうちょい行くと思うんですけど、16万7万ぐらい行くと思うんですけど、中のダウン自体がそこまで多分変わらないと思うんで、って考えた時にやったら保温力とかはあんま変わらへんし、防水だって同じ、まあ2万ミリまでこっち耐えれたら、一応ゴアは4万5千ミリやけども、まあ、そこまで嵐の時効いひんって考えたら、どっちかってゴアテックスのダウンって言われたら僕ノースフェイスの方が強いイメージあるんですよね。だからゴアで行きたいんやったら、まあ、ノースフェイスに行くの
のがいいんかなと思うし、いやいやもうロゴが目立たへんこういうデサントがいいねんっていう人はどうしてもこれがいいと思うんですけど、よっぽどゴアテックスにこだわりがなければもう水沢ダウンのマウンテニアがいいんちゃうかなと。ゴアテックスモデルじゃないやつね。でゴアテックスモデルっていうのはちょっともう変態、もうゴアテックスモデルがいいとか言い出したらもう変態になってくるから、もうそれはちょっとまた別動画で喋りましょう。これ以上喋ったら長くなるから、まあ一旦これでね終わりにしたいなと思います。もうほんまはまだまだいっぱい喋りたいことあるけどもグッと抑えてます。喋り続けたらもう皆さん離脱するから。はい、ということでね、今年2024年の第1弾のダウンジャケット購入紹介みたいな感じだったんですけど、今年もまだまだやっていこうと思ってますし、まあ、去年まで今まで買ったやつが山のようにあるから、それと比較しながらとかガシガシいきたいなと思ってますので、またぜひねこういうのを見たいとかこういうのを比較してほしいとかっていうお声がありましたらぜひよろしくお願いします。ということで本日はですね、ミスターダウンのマウンティニアを紹介してみたいな動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。